ね。その後かな。その後とかだけで、それでサンタさんとあ、そうそうですね。だから新東宝では一本も組んで。新東宝時代っていうのは丹波さんと付き合い自体は。いや、付き合いがなかったね。全くなかった。というのは全然こう系統が違ったのかな。僕は天地茂が多かったでしょ、それで吉田照夫が多かったからね、だから全然タッチが違ってたんですね、だからあんまり口聞いたことなかったのは新東宝ですよね、で東映の新東宝が潰れちゃって、それで僕が東映でちょっと撮らないかっていう話があってね、それで、確かその時に看板ね、初めてですよ。で、それで、使ってみたら、意気投合されて意気投合してね、やっぱり、かねてね、いい俳優だなと思ってましたからね、芝居の前とかまで行くとかじゃなくてね、もう出てくるだけでなんかね、存在感あるでしょ。で、いい男だし、付き合ってみたらね。石井監督の金作も全部出てらっしゃる。ほとんど出てますね。まだちゃんと公開されてませんけども、オーズーバーサスリスン同士にも、最後に締める役で、出てきました。そうですね。また戻るんですけども、大橋はですね、そうやって丹波さんがすごい気になって、原作権から変えた。